はい、皆さんこんにちは。こんにちは。今日はですね、新しい、デュカト、ようやく完成して、完成した時にですね、軽くちょっとご紹介したんですけども、改めてね、機材の車のご紹介をしたいなと思います。はい、じゃあね、説明していきたいなと思います。やっぱこれですよ。そうなんです。これなんですよ。これエアコンです。これすごいですよね。いやもう全然。中の機材なんですけども、機材の方はですね、やはり、見てもらうと分かると思うんですけど、こういうアーム類とか、いろいろ補強がやっぱりされてます。それではですね、また次の動画でお会いしたいなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。